続きまして番外メッセージ花火のコーナーでございます。メッセージ花火は日頃言えない気持ちや思いを花火に託して打ち上げるものです。今年は2組の方から打ち上げていただきます。まずは瀬沼千恵様、小千谷演歌花火師ご一同様からの花火です。祝瀬沼貞夫米寿なんで？長さん88歳おめでとう。いつもサポートありがとう。ずっと元気でいてね。大好きだよ。瀬沼千恵様、小千谷演歌花火師ご一同様より20号マルソクリスマススターマインでございます。